羽生結弦は、日本だけでなく、世界中でその名を知られるスーパースターです。彼のフィギュアスケートにおける輝かしい功績は、単なるスポーツ選手を超え、アーティストとしての評価も受けています。2019年、ドイツの南ドイツ新聞が発表した記事では彼が世界のスーパースター7人の一人として紹介されました。この記事は、フィギュアスケートの枠を超えた彼の影響力を示すものとして、非常に重要なものです。アジアのロックスターから世界のスターへ、羽生結弦がどのようにしてこの名声を手に入れたのか、その過程を振り返ると彼の努力と献身が際立ちます。彼はフィギュアスケートの世界で18の世界記録を打ち立て、4回転ループジャンプを初成功させるなど、数々の偉業を成し遂げました。その一方で彼は66年ぶりにオリンピックで2大会連続の金メダルを獲得し、アジアのロックスターとして確固たる地位を築きました。しかし、その名声がアジアに止まらず、ヨーロッパや北米でも広がりを見せていることは彼のグローバルな影響力を証明しています。ヨーロッパからの視点とその変化、ドイツの記事では、羽生結弦の名声には3つの制約があると指摘されました。まず、地理的には彼の人気はアジア中心であること。次に、スポーツとしてのフィギュアスケートの人気が低迷していること。そして、若くしてもフィギュアスケートの身体的な負担を感じていることです。しかし、これらの制約は、時間の経過とともに解消されつつあります。羽生結弦の名声は、アジアを超えてヨーロッパや北米にまで広がり、彼の演技は世界中の観客を魅了しています。また、フィギュアスケート自体の人気が低迷している中でも、羽生結弦はその魅力を失わず、むしろその芸術的な演技が高く評価され続けています。プロとしての新たな挑戦とその表現力。プロに転向した後も、羽生結弦は挑戦を続けています。特に、ダニーボーイやメテオミーティアといった作品では、その感情表現と技術の融合がさらに深まっています。これらの作品では彼がいかにして新たな表現の領域を開拓し、ファンを魅了し続けているかがよくわかります。撮影者の貝塚太一氏が語るところによれば彼の写真に写る羽生結弦の姿は、単なるアスリートの一瞬を捉えたものではなく、その背後にある努力や感情が透けて見えるような、深い表現力を感じさせるものです。貝塚氏は2005年からフィギュアスケートの撮影を続けており、その中で羽生結弦の成長と変化を見守ってきました。彼の写真には、羽生結弦がプロとしてどのように進化してきたのか、その一端が鮮やかに書かれています。世界ツアーへの期待とその課題、羽生結弦の未来を考えるとき、多くのファンが期待するのはワールドツアーです。日本国内での活動に止まらず、世界中のファンに彼の正の演技を届けることが求められています。特に、欧米やアジアのファンからの要望が強く彼らにとって羽生結弦の演技を生で見ることは夢のような体験です。しかし、世界ツアーを実現するには多くの課題が伴います。企画や運営は国内で行うよりもはるかに複雑であり、時間と資源が必要です。一方で、ファンの間では、羽生結弦の活動が日本国内に止まりすぎることへの懸念もあります。どんなに好きで応援していても、生で彼の演技を見られないことが続くと、ファンの気持ちが冷めてしまう恐れがあるからです。特に、3年以上も生で見る機会がない状況が続くと、海外のファンはその思いがしぼんでしまう可能性があります。そのため、次の単独ショーがどのような形で行われるのか、ワールドツアーの実現が期待されています。日本のメディアと羽生結弦の評価。日本国内では、メディアの偏向報道や他のスポーツ選手との比較がしばしば議論の的になります。特に、大谷翔平選手との比較や、野球に対する過剰な報道が、羽生結弦の評価を低く見せる要因となっていると感じるファンも少なくありません。日本ではフィギュアスケートが中高年女性ファン向けのエンターテイメントとして扱われることが多い一方、海外ではスポーツとして高く評価されています。しかし、ファンは羽生結弦の成功を見守り続けており、彼の活躍が日本だけでなく、世界中で評価されることを望んでいます。羽生結弦が海外での活動を増やし彼にふさわしいリスペクトを受ける姿を見たいという声が多く上がっています。羽生結弦の未来とファンへの思い、羽生結弦の未来は、さらに輝かしいものとなるでしょう。
彼の努力と情熱が世界中のファンに希望と感動を与え続ける限り、彼の名声はますます広がっていくことは間違いありません。ファンにとって、羽生結弦の成功は自分たちの喜びであり、彼の活躍を目の当たりにすることが何よりも大切です。ワールドツアーの実現が待ち望まれる中、羽生結弦はこれからも新たな挑戦を続け、世界中のファンに感動を届けることでしょう。彼の未来がどのように展開していくのか、ますます目が離せない存在です。